どうもおはようからこんばんは、殿でござる。ザ・クルー2雑談ドライブやっていきましょう。今回はいよいよ飛行機、こちらジブコの H540V3、 まあこちらをまあちょっと手に入れました。まあ無料だったんでね、まあこれに乗っていくんですけれども、まあ色合いも好きかな、黒とか赤とか、あとはこけ茶系とか結構好きなんですけれどもね。なので今回は飛行機で行きましょう。テイクオーク。いや、いいですね。飛行機で雑談ドライブっていうのも初めてだからな。今まで、まあ、ザ・クルーの1でも120-130馬ぐらいはずっと、まあ、ほとんど車だったかな。まあ、たまにはバイクもやったりはしたが、このザ・クルー2で、あとはボートとかも、まあ、乗れるようになりまして、そっちの方はね、もうアンロックはしてあるんですけれども、まあ、今回は飛行機で行きますよ。で、今回の話ですけれども、まあ、前回の3周年記念で、まあ、ちょっと、言えなかった、まあ、こともあったんですけれども、お、この橋くぐってみるか。おお、低空飛行ね。いいですね、こうやってポイントが入る。ついついね、もう横に傾けるとこうなってしまうんですよね。お、アクションコンボ。今のアクションで新しいフォロワーが増えたぞ。お、しばらく増えることのなかったフォロワー、さらにフォロワーが増える。ガンガン挑戦しろ。いいですね、こうやって飛行機もなかなか悪くはないな。まあ、そんなこんなでね、まあ、今回はこれでいきますけれども、前回ちょっとね、若殿時代のね話を実はしたかったんですよね。まあ、ですが、まあ、時間の都合というか単純に忘れていたとも、まあ、忘れていたのもありまして、まあ、その辺のお話ができなかったんで今回はさせていただきますが、まあ、若殿時代と言いますと、この殿チャンネルが、まあ、始まった当初は若殿ゲーム実況だったっけな、まあ、結構露骨な名前にはなってはいたんですけれども、その時期で言ったら1年ぐらいかな、1年ぐらい経ってもうアラサーだから、いつまで経っても若がつくのはなんだろうと思って殿に変えたんですよね。で、その若殿時代も挨拶も結構普通だったかな。今はこう私なりの挨拶っていうのかな、まあやっているとは思うんですけどもね。でもあの時代ってこう、どうも若殿ですみたいなで最後も若殿でしたみたいな感じだったよね今はではさらばだになってはいますが、まあ殿らしくはなってはきてはいるんですけれども、でもこうやって挨拶をいろいろ考えているとやっぱり1回ぐらいね、あれを言いたくなるんですよカウントダウン TV をご覧の皆さん、こんばんは、殿です1回思いっきし噛んで若殿ですって言ってしまったんですけれどもねこういう挨拶も、まあこういう機会だからこそできるっていうのかな。で、その若殿時代の動画もね、まあ、もちろん私が、実況として上げている動画は1本も多分消さずに置いているんで、その若殿時代の、まあ、私の動画を見ることもできるんですけれども、でもあの頃って結構ね、まあ時間は経っているんで再生数って相当来ているものもありまして、今から半年ぐらい前までは信長の野望の創造のパワーアップキット版のシーズン1の姉が工事編、あれが私の動画の中では1位に、まあ、1位の再生数に来ていたんですけれども、まあ、最近は武田信玄編が、まあ1位になっているんですけれども、でも今更その頃の動画って見返すことはさすがにはできないかな。ちょっとね、勇気はないそこまで昔の動画を見る勇気はないんだが、まあそれでも2、3ヶ月前かな、こう解説が分かりやすいですっていう風にコメントをしてくれた方がいて、まあ非常に嬉しくもあり、まあ今の方が多分いいぞと思っていたりもしたんですけれどもね。でもそういうコメントはありがたいですよ。で、その信長の野望の話、まあ、関連でつなげさせてもらいますが、今信長の野望の大使のシーズン4の最上義明編を上げておりますが、今月の7日か9日ぐらいかな、いよいよあの信長の野望大使のパワーアップキット版の公式サイトがオープンしまして、で今月の下旬にどうやら新しい情報が出るらしいんですよ。まあ、私としてはその辺非常に期待してはいるんですけれどもね。今の情報でも
まあいわゆる甲状腺っていうのかな、あれが追加されて、あとは調略も追加されたらしいじゃないですか。で、戦闘自体も今は単性ですけれどもリアルタイムでできるようになったとか、まあ切り替えができるようになったらしいんですよね。まあ非常に楽しみではございますが、私としてはリアルタイムやってみたいな。まあ要は前作みたいな感じで戦法を発動させたり、でその都度で部隊の移動を切り替えたりはできるんですよね。まああとはその甲状腺とか、まあ逆を言えば牢状腺かな、まあいろいろカスタマイズして、で以前は城のまあ防御力的なものが強化されたっていうのかな、まあそういう違いぐらいしかなかったんですけれども、まあ、あとは矢倉とかかな、今回は一体どういう風に回収できるんだろうな。まあ大まかな情報しか載ってはいないんで、まだまだ分からず、でシナリオも、まあ、多分あの感じを見ると関ヶ原はまああるんでしょうね。あ、この下とかくぐってみようか失敗しそうで怖いな。低空飛行、おお、ちょっとこすったなちょっと下こすったな。まあそんなこんなで、まあ楽しんではいるんですけどね、場所的に今飛んでいるのはマイアミっぽいな。まあなんとかね、まあこうやって飛行機に乗りながら、まあ話してはいくんですけども、あとは応仁の乱みたいなもっと昔のシナリオとか、あとはトップのグラフィックを見ると真田昌幸のまあ老年期みたいな感じはありますが、一体どういった武将の、まあ、グラフィック、まあ、新たな書き下ろしがあったり、あとはやっぱりね関ヶ原みたいな年代がありますから、もっとこうグラフィックが変わったりするのかな、いろいろね、なんかこう制約とかいろいろありますが、なんか結構楽しみなんですよね。まあもちろんこの信長の野望シリーズはいわゆる無印とパワーアップキット版と、あとは戦国立志伝が、まあ、その3本立てで出ると、まあ、いうことで、まあ、発売時期は2018年の冬と、まあ、言っておりますが、まあ、信長の野望大使の無印が出たのが、去年の11月29ぐらいだった気がするんですよね。まあ、それを考えて、でその時もあのコント発売って言っていましたよね。ってことは、まあ、1年を切ることはないと考えれば、やっぱり11月の月末か12月の頭ぐらいだと発売時期ね予想しているんですよ。まあ年度で言われたら来年の、ね、3月とか1月2月とかもあるかもしれませんが、2018年の冬というからには多分11月ぐらいには出るとは思うんだがな。ちょっと飛行機気になるなあれ気になるな、ぶつかったらどうなるんだろう。ちょっとニトロで加速、さすがに近づくことはできんか、残念だな。まあ、かなり高いところを飛んでいるとは思いますが、むしろこんな感じで、ね、くるくる回ることもできるんですけれどもね多分画面酔いするかな。お、これでフォロワーがちょこっとは増えた、いいですね。地道に、まあ、コンボをつなげて増やすことができるのは、まあ、車よりかはやりやすいかな。お、低空飛行、おっと木にぶつかりそうだ。でその発売時期ねコロコロ話が脱線するんですけれども、発売時期が11月の月末だとすれば、今挙げている最上義明編は多分9月中には終わると思うんですよ。でその後にじゃあシーズン5をやるとなると、まあ、普通にやったとして3ヶ月ぐらいになるんで、と考えると大使のパワーアップキット版と時期が被るんですよ。でそれはちょっと嫌だなって思っていまして、昔みたいにね、あの戸沢編かな、戸沢編となんだっけな、八須賀家政かな、あの辺がこう被ったりしていた時期もあったんで、まあ、それは避けていきたいんで、できれば、まあ、発売時期が11月の末だった場合は最上義明編が終わったらちょっと2ヶ月ぐらいはね開けようと思っているんですよ。まあ発売時期が12月とか来年とであればシーズン5をやってもいいんですけれども、あんまりね短編とかやりたくは、今はね短編とかはやりたくないし、こう後々ネタが尽きてくるのも怖いなって思うんですよ。だからもしも発売時期が早ければ最上編で一旦やめておいて、
で、空いている2ヶ月間ぐらいは、まあ、個人的にやってみたいゲームを、まあ、2ヶ月間だから、だいたい週1で上げたとして、まあ、8話分かけ2ぐらいかな。まあ、そういうのをちょっとやってみたいなって思うんですよ。その若殿時代の話もすればね、結構インディーズゲームもやっていたんで、まあ、たまにはそういうのもやってもいいかなって思うんですよ。基本ね、私の動画というのは、私が楽しむ、プラス、あとは視聴者数っていうのかな。まあ、そこのこう、折り合いというのか、まあ、いいとこ取りというのか、まあ、それも両方考えた上で、実は動画を上げているんですよね。だから再生数の低い動画はすぐに切るし、再生数の多い動画はシーズン2、シーズン3と長引いていくわけなんですよ。だからその発売時期まで2ヶ月ぐらい空くとすれば、まあ、一旦そこは度外視して、まあ、私が個人的に、まあ、ちょこっとだけやりたいなというか、気になったゲームを、まあ、たまには上げてみるのもいいかなって思うんですよ。で、3年間続いている動画ですから、まあ、たまにはそういう時期があってもいいかなと個人的には思うんで、もしその発売時期がもちろん確定してから、考えるんですけれども、まあそういう風になるかもしれないとだけ、まあ今は伝えておきましょう。またね、新たな情報が、まあ、解禁されていろいろね、まあ増えてくれば改めて話はするとは思いますが、まあ今はそんな感じでいこうと思います。というわけで、まあ、長々と、まあ、今回は話してはいきましたが、今回はここまで。まあ、今回初めて飛行機に乗っていたが、まあ、なかなか楽しかったんで、今度は着陸してみましょう。というわけで、これまでのご視聴ありがとうございました。よければ、チャンネル登録、高評価、お願いします。では、さらばだ。ぶつかりそうだな。